積み木の部屋です。ありがとうございます。いつの間にか君と暮らし始めていた。西日だけが入る狭い部屋で二人、君にできることはボタン付けと掃除だけど、満ち足りていた。やりきれぬ寂しさや愚痴をお互いのぬくもりで消した。もしこっち押しもどちらか、もっと強い気持ちでいたら愛は続いていたのか。今かじりながら語り明かしたよね。愛は金からどこへ。ここ出てもすぐに誰か住むさ。僕らに似た若い恋人かもしれない。綺麗好きな君が磨き込んだ窓にどんな明かりが灯る。事も嘘も別れだとなれば懐かしい。もしもどちらかもっと強い気持ちでいたら愛は続いていたのか。こんな終わり知らず部屋を探した頃、そうさ、あの日が全て。そうさ、あの日が全て。